シが指し示した方角にかなり移動してきたけれどずっと戦艦の中で周りの景色が見えないからここがどこだかよくわかんねえないなどうかしたのかきっとゾディアとの気配を感じたのよ急ぎましょうここはさっきの ステラがいた場所と似てるわね別のアームに来たのは間違いないみたいあれは来たか白洋騎士だチョーーあれはルルテミア赤黒いオーラを身にまとって目や表情も。 気味な感じローザがキャンシードに身柄を奪われそうになった時と同じ感じだな身に覚えがある自分の心の中を暗い檻のような闇が覆ってしまうのだということはルルテミアも心を闇に支配されているということね私ですイヘルマです目を覚ましてください サジタリウスのルルテミア白洋騎士団をこの手で打ち果たす <laughs> 戦わざるを得ないのかなんとかルルテミアの心の闇を打ち払う方法はないの ダークファルスに立ち向かう不損なものだがその命我が奪ってくれよ星王答えてくれ 私がついていますわその程度か私の指揮に続け我こそ協である蹂躙の時間だその程度かそい、うん、とつけ力強はこうやってるのか <laughs> 命を惜しむ力と <laughs> はこうわれかうのです。宝が <laughs> <laughs> 力が満ちた。<laughs> 終わらせようか。 愉快だな <laughs> 奏でましょう戦いの旋律をう <noise> のです命を惜しむな力とはこう扱うのです <noise> 気を引き締めていこう わが破れるというのか蝶様あなたはダークパルスに焼かれたちに緑を戻すとおっしゃったあなたはダークパルスの破壊の炎の恐ろしさを誰よりも知っているはず蝶様心を取り戻してください 宮殿の赤黒いオーラが消えたイヘルマさんの思いがルルテミアさんの心に届いたんですよ <music> <music> ジョ様 <music> イヘルマお前の声聞こえたぞ <music> ジョー様ジョー ハルスの力の恐ろしさを知っただけどなそれに負けなかったぞお前が助けてくれたからなはいいつも女王様のおそばにいるのが私の仕事ですからイエルマありがとうなダークハルスのことは。 だぞお任せください女王様ゆっくりおやすみください火のアームのゾディアとルルテミア殿を無事に救出できたなこれで火属性のゾディアと救出できたな。 残るは火属性のミントと筒属性のアストライヤ様アストライヤ様待っていてください必ずお助けしてみせます